エルサリアへようこそ。私の名はルシリス。地上では光の女神と呼ばれています。今この世界は闇の脅威にさらされようとしています。そこで私はずっとあなたのような勇気ある者が現れるのを待っていました。あなたが本当にこの世界を救えるかどうか試すため、これからいくつか質問します。それではレディ、私の質問に答えてください。世界が破滅の危機に陥った時、我々を救う者は？あなたはこの世界で何のために生きていくつもりですか？国を治める者に必要と思われる能力は？戦いが始まった時、あなたが自分に対して求める能力は何ですか？あなたが理想とする部隊はどのようなものですか？最後に、あなたは何のために戦うのですか？遥か古より手にした者に無限の力を与えると言われている伝説の秘剣ラングリッサー。バルディア王家によって守られてきたその剣を狙ってナルシス帝国皇帝リゴスが大軍団を従えてバルディア城を包囲してきた。ダルシスの王宮魔術師の魔法がバルディア城を赤く染める。
イルザック王、城が包囲されております。レディー、お前はサルラスへ逃げる。あそこには我が友ホーキングがいる。途中までナームが案内する。急げ。父上、何を言われるのです。案ずるな。これしきで落ちはせぬ。もしものためだ。敵が動き出しました。モルコフ、レディンを頼む。はっ、このボルコフ、命に代えましても。王子、敵が来る前に早くここまで脱出を。何をしている。早くナームのもとへ行け。行かぬか。